今日、東大阪市の平岡神社で行われたのは、お笑い神事として親しまれる締めかけ神事。この行事は毎年冬至頃に行われていて、笑いは払いという考えのもと、1年を笑いで締めくくり、来年の幸運を祈願するものです。今年はおよそ3500人の参拝客が訪れ、1年の災難を20分間笑い続けて払いました。いっぱい笑いました。ちょっと明日声出まへんなこれね。はい。満腹でございます。